髪の毛あったらやってもらいたかったな。やっぱこれやと定着するのにやっぱありがとう。今回してる彼がやってる。あ、なるほど。革製品はあれですよね。どれも温かみがあっていいですよね。なんかキャンプには最適な道具ですよね。バスケボーテーブル。一番お店のおすすめなんですか？おすすめですか？持ってきたのは。へえ。これはもうスタッフさんがもう手作りっていうかハンドメイドで。すごい。これもハンドメイドであの子が作る。この辺もスタッフが裁縫をしてる。すごいですね。手作り感すごいな。ボックスもハンドメイド。後ろ気をつけてください。これ多分見たな。僕インスタフォローしてたんですよ。昼間なんであんまり目立たないんですけど、夜になったら結構私も LINE 貼ろうかな思ってるんですけど、まだ貼れてない。なるほどなるほど。名古屋から来たんですか？いや、僕はレインボーさんのところに曲がりさせてもらって尼崎なんですよ。なるほどなるほど。そうです。レインボーさんの方でスケボーテーブル作って下ろさせてもらって。なるほどね。一応普段そのクラフトワークメインで今やってて、完全オーダーの。See the future clear your path, 'cause we go forward, never back. Little weary boy, don't run out. Listen to the voice in your heart. I gotta face up, no hesitation.愛と別れを繰り返し優しさに救われたり厳しさに潰されたりそれでもしがみついた崖っぷち何あるか誰も知らないでも信じ続けるこの道さあ地に足つけまたウォーキン枯れ果てるまで Don't stop Bunny againつなげる世界さらに広げ横浜から今夜は兵庫のリブレキャンプへみんなでコンクリートジャングルこ
こじゃ美味しげる草もなくみんなうつむいてるから生きてるなら我が歌い出したことで壊れてるか夢のそれを大事に自分のものにするもよし分けるのもよしまだ理解な僕は戻らないこと今さらまたし勝手ならそういう時もあればこうしては